給線を断たれ窮地に陥った同盟軍を殲滅すべく帝国軍は一挙に反撃に転じた。来るぞ。敵との予想接触時間はおよそ6分。よし、全艦総力戦用意。総司令部および第13艦隊に連絡。我敵と遭遇せっかな。はっ、直ち。閣下、いよいよ始まったな。敵ミサイル軍接近、11時方向。9時方向に踊りを射出せよ。スパルタニアンの出撃用意。いるのはたかだか国家の存亡だ。個人の自由と権利に比べれば大した価値のあるものじゃない。それではみんな、そろそろ始めるとしようか。敵艦隊捕捉。全艦戦闘態勢を取れ。敵は銀河基準面に対して垂直方向、左舷から右舷方向に移動しつつあり、距離 6.4 光秒。敵の側面を捉えることに成功しました。全艦砲撃準備完了。目標敵艦隊中央、全艦で一点に砲火を集中させる。祖典固定。撃て。エネルギー砲急速接近。側面です。何？いつの間に。宇宙暦796年、帝国暦487年、銀河は専制政治を行う銀河帝国と、共和主義を旗印にする自由惑星同盟との長きにわたる戦いが続いている。そしてさらに二者の戦いを傍観するフェザーン自治領には、自治領主アドリアン・ルビンスキーがいた。境遇には同情を禁じ得ない。しかし先刻の態度は国家に対する自己中心的な反逆であり、我々友国騎士団にとって制裁粛清に値する行為である。こんな騒ぎになってるのになんで出てこないんだ。友国騎士団の裏に誰がいるのかみんな知っているのさ。危ないことには手を出さない自由、これがこの国のせいぜいの自由ってものかもね。おとなしくしてろ。家屋破壊団か、これはもう戦争だな。ユリア、端末を取って。はい。消火栓のスイッチはどれだ。